こんにちは、斉藤直樹です。今日も気まぐれ添削やっていきたいと思います。今日の作品はこちら。すごくね、目に力があって引きつけられるイラストですよね。今回の添削は学校法人神戸学園さんの特別添削で添削させていただいた内容をお送りしていきます。我さんの作品でタイトルはリボン。とにかくメインの女の子を目立たせたかったので、背景を黒にしたり女の子のサイドや明度を上げたりと工夫しました。添削できるところは全てお願いしますとのことです。はい、まずですね、とてもはっきり強いイメージを持たれている方ですね。色使いもキャラの作り方もとても明確で、こういうのが描きたいっていうのを率直に描き表すことができる人だなっていうふうに思いました。素晴らしいです。でね、この絵のどこを添削していくかなんですが、今回のテーマはイメージの広がりについてです。このイラスト、確かにですね、キャラクターはすごくうまく描けているんですが、それ以外の部分、キャラクター以外の部分が後付け感があって、空間をとにかく埋めてみましたっていう印象になっちゃってるんですよね。そこがもったいない。これだけ強いキャラクター像を描き出せる方なので、背景についてもしっかりとイメージを作っていくことで最強の絵描きになっていけると僕は思います。ぜひ最後までお付き合いください。それでは早速行ってみましょう。はい、まずですね、最初にすごく重要なことを言いますが、このね、背景の黒、これはねブブーです。よっぽど明確な理由がない場合、黒を使うのはあんまりよくありません。これなぜかというと、ほら、キャラクターの輪郭線と背景の黒が同化してしまって、これね、見えなくなってしまっていますよね。特にね、輪郭線ってキャラクターの存在感を浮き立たせてくれる重要な要素なので、それが見えなくなってしまうのは結構ね、マイナスポイントなんですよね。ただね、背景を暗い色にしてキャラクターを浮き立たせたいっていう、そういう意図はわかりますから、黒じゃなくてこういう色にしてみてもありです。はい、これね、わかりますかね。これとこれ、これとこれです。はい、黒じゃなくて濃紺、濃い青とか紫にしてあげます。そうすることで完全に背景に溶け込んでしまうことを避けられますね。で、じゃあ実際に背景に何を描いていくかなんですが、このイラストのタイトル、リボンってなってますが、このね、女の子を覆っているこの大きなピンクのパーツ、これがリボンだと思うんですね。で、ちょっと変わった形状をしているリボンで、よく見るとこのね、リボンの先端がちょっとお花っぽくなってますよね。ここが花びらみたいになっていて、お花のリボンなのかなっていうふうにも僕には見えました。これ違ってたらごめんなさいね。まあでもね、今回はそこから着想を得たいと思います。背景に何を描けばいいのか迷ったらですね、キャラクターに関係が深いものを背景にも描いちゃうっていうのが基本です。なので、このね、今描かれている下のこの黄色い模様、これをこうしちゃいます。はい、このですね、放射状に描かれている黄色い模様なんですが、これを花びらの形状に変更してみました。はい、まだね、ひょっとしたら花びらに見えていないかもしれませんが、徐々に見えてくると思うので心配しないでください。さらに花びらっぽくしていきますね。手前の花びらのシルエットも追加していきます。はい、ちょっとね、黒くて分かりづらいですが、この手前の部分にも花びらのシルエットを追加しました。少しずつ花びらっぽい感じが伝わっていくと思います。さらに花びらであることが分かりやすいように陰影も追加していきましょう。こうです。はい、こんな感じ。グラデーションを使ってふわっと花びらの陰影を描きましたが、ここはね、作者さんの絵柄によってベタ塗りで表現してもいいと思います。同じように手前の花びら、このね、黒い部分ですね、ここにも花びらがあるので、ここにも陰影をふわっと乗せていき、形状が分かりやすいように描き込んでいきますね。はい、こんな感じです。
まあ、結構暗い部分でこれ以上書き込んでもあんまり分かりにくいかなっていうふうに思うところではあるんですが、実はね、陰影を追加することで形状がはっきりと分かりやすくなる場合も多いです。まあ、ただの黒って割り切らずに繊細な色の変化を追っていくことで我さんはさらに進化することができると思います。でね、これでかなりはっきりと鼻の中にキャラクターがいることが伝わりやすくなったと思うんですが、このようにね、はっきりと色面を分けて描いただけだとちょっとね、現実的すぎていまいち味気ないな、もうちょっと幻想的な雰囲気が欲しいななんていう場合にはこのようにしてもいいと思います。はい、こんな風にですね、ハードライトレイヤーを1枚追加して花びらのこの輪郭の部分にふわーっとね、この下の部分にもふわーっと光彩を乗せていきますと、はい、もうちょっとここにもね、少し光彩を強めにつけていきましょうか。トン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 、はい、こんな感じ。はい、黄色い花びらの周りを淡く発光させてみました。こうすることでちょっとファンタジックな雰囲気、幻想的な感じを表現することもできます。あとですね、真ん中に、画面の真ん中に花びらがドンと一つだけあるだけだとちょっとね、唐突すぎるっていう場合にはこのようにしてもいいと思います。はい、奥の花びらもいくつか追加してあげると、奥にも広い空間があって、そこに花びらがバーッと咲いていて、その中の一つにこのキャラクターがいるんだっていう、この画面の中だけじゃなくて外の空間にも想像を働かせるきっかけを作ることができると思います。意外とね、こういう工夫って作品がこじんまりとしてしまうことを避けられる重要なポイントなので、ぜひね、我さんにはこの辺の部分にも想像を働かせていただきたいですね。それだけの力があると思います。さあ、奥の花、影になっている部分も書き込んであげましょうか。やってみます。はい、こんな感じですね。手前の花と同じようにね、暗くなっている部分にも丁寧に書き起こしを行ってあげることで、暗いけど形がわかる状態に仕上げることができると思います。さあ、ここからは背景に合わせてキャラクターについても少しチューニングをしていこうと思います。さっきも言いましたが、キャラクターはかなりね、はっきりとしたイメージで描けているので、まあ、そこまで大きな変更点はありません。ただね、ちょっとした部分を意識するだけでも一気にキャラクターが絵に馴染んでイメージを広げられるようになると思いますね。はい、まずはですね、下のこの花びら、地面の花びらですね、ここは淡く発光していて下からの光があるはずなので、その光を考慮してこのね、上の面、影になる部分を追加していこうと思います。やってみます。はい、こんな感じ。そこまでね、暗くするわけではありませんが、紫の影をキャラクターの上に乗せてあげると下からのライティングであることを表現できますね。これによってもさらに幻想的な雰囲気をアップさせることができると思います。はい、今ですね、影を追加したので光を少し明るくなる部分にも追加していきます。やってみます。はい、こんな感じでふわっと明るい部分を乗せていきました。それとですね、このリボンなんですが、もうちょっとだけシルエットに面白みを持たせたいです。というのも、上の膨らみと下の膨らみ、これがですね、ほぼ同じボリュームで膨らんでいるので、このボリュームを上下で少し違えてあげた方が面白みのある形にできるんじゃないかと思うんですね。やってみます。こんな感じ。上の膨らみを下の膨らみよりも大きくしてみました。これによってシルエットに変化が持たせられるのに加えて、このね、全体
的な絵作り、構図的にも少し画面からリボンの一部をはみ出させることができますので、こじんまりしすぎないように構図の調整もできますね。あとはですね、一番最初にこの下の花びらを画面の手前に持ってきてしまいましたので、最初は見えていた手が隠れてしまいました。ただですね、手はなるべく見えていた方がキャラクターの感情も伝わりやすいですので、絵としてね、見栄えが良くなります。そっちの方が。なので少しポーズを変えて、手を前に持ってきてしまいましょう。やってみます。はい、こんな感じですね。手の前で組んだようなポーズにしてみました。これもね、キャラクターの性格によってどんなポーズにするのか迷いどころですが、僕としては花とリボンのイメージから少しね、しっとりとしたような表情もありかなと思ったので、このようなポーズに調整した感じです。さあ、あとはですね、これはちょっと細かい部分なんですが、このキャラクター、髪のね、この前髪のシルエットが面白いんですよね。このね、上の出っ張りと、あとはこのツンツンっていう風に飛び出している部分、ここがね、結構面白い部分なんですが、少しね、この細くなりすぎていて分かりにくくなってしまっているので、もう少しだけ目立つように調整します。はい、こんな感じ。これ結構微妙なんですが、特に背景が暗い場合にはこういうね、細い面積って見えにくくなってしまう場合があります。色を塗ってみてからね、ちょっとシルエットが分かりにくいかなって思ったら、後で細さやシルエットを調整してあげるのは重要です。あとはですね、ちょっとこれはやるかどうか迷いましたが、目線が少しだけ気になりました。まあ、基本的には画面のこちら側に目線を向けた方が印象的にはなるんですが、この場合には少しね、しっとりした見た目にしてあげた方が自然になる感じもあるので、まあ、今回はあえて目線を外して伏し目がちにしてみるのもありかもしれません。やってみます。こんな感じで、ちょっとね、目線を落として伏し目がちにしてあげることで、全体の幻想的な雰囲気とよくマッチするような絵作りができるようになるとも思います。まあ、ただね、目線をこちら側に向けた方が強さは表現できるので、この辺はね、何を優先させたいかによります。さっきの目線が好きな場合も、それはそれで全然ありですね。あとはね、やっぱり黒ってどうしても強くなりすぎる色なんですよ。黒ってね、かなり浮き立って見える色なので、相当気をつけないとそこが汚く見えてしまう可能性も高いんですよね。そういう意味でですね、このね、重点、これがですね、ちょっとだけ汚く見えてしまっている嫌いもありますので、線に黒を使うことを避けて色トレしてあげることで、さらに雰囲気を増すこともできると思います。やってみましょうか。ちょっとね、線画が分かれていないので、上からガシガシと色トレしていってみますので、少しね、時間がかかります。徐々にやっていきますね。はい、こんな感じです。特にですね、こういう線が密集しているリボンの部分に注目するとわかると思うんですが、これとこれ、これとこれ、ちょっとアップにしますね。これとこれ、
ほら色トレした方がちょっとこう柔らかい質感というか主張が弱くなっているのが分かりますよね。線のね色を変えることでこういう密集しているところは特に見やすくて質感を柔らかくする効果も付け加えることができると思いますので、線は黒じゃなきゃいけないっていう固定観念を持っている人はぜひこの色トレース試してみてほしいです。さあ最後の仕上げです。よく見るとですね、この髪の毛の上にも小さな花びらが落ちているのと、あと一番最初の時にもね、この背景にも花びら模様が書いてあったので、これを利用しましょうか。こんな感じ。はい、舞い上がる花を追加しました。わーっとね上に舞い上がっていくイメージです。さらにその花びらの動きを補強するようにこんな風にしてもいいでしょう。はい、このように花粉のようなふわふわパーティクルも追加しました。今回の添削は以上となります。並べて比較していってみましょう。はい、右がビフォー、左がアフターです。こんな風に変化しました。いかがでしょうか。今回の添削ではキャラクターはすごくはっきりしたイメージを持って強いビジュアルで表現されていましたが、その分ですね背景が取ってつけたような感じにもなってしまっていました。そこをどう想像を働かせて絵の世界を広げていくのかというポイントについて解説してきました。背景に何を描こうっていうふうに迷ったら、キャラクターに関連が深いモチーフを背景に描くのが基本です。リボンがお花のリボンに見えたことから背景にお花を描いて、そのお花の中に座っている女の子というイメージを作り上げてきました。そしてねキャラクターについてポイントなのはやっぱり言っても線の色ですね。特に黒い線は相当気を使わないと色と線が分離してしまって汚く見えてしまうということが非常に多いです。そうならないように線に色トレを付け加えてあげることでより線が色に馴染んで汚く見えることを避けることができると思います。これはね結構大事なポイントなので覚えておいてください。それと今回はあまり触れませんでしたが、キャラクターの魅力を見せていくにはやっぱりね目の描き方が大事ですね。この絵もですね目がすごく独特で魅力的でした。そんな目の描き方を詳しく解説した動画、完全版可愛い目の描き方講座もおすすめです。こちらも合わせてチェックしてみてくださいね。それでは最後にあのコーナー、気まぐれあっち向いてホイのコーナーです。僕にあっち向いてホイを仕掛けてみてくださいね。いきますよ。準備はいいですか？気まぐれ気まぐれあっち向いてホイ。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。